めて彼氏ができた時は西暦何年でしょうか？西暦？はい。西暦。冷静にかければ分かるよね。2021年。2020年です。モデルの彼氏ねってこと？違うよ。違う、その次に来た彼氏がいる。あ、最初か。そうだよ。待って、引っかかった。危ない。聞く力読む力足りてないよね。私がもともと彼に告白した場所はどこでしょう？これあったね、多分。池袋のドンテ。何池袋のドンテって？浦安の海辺だよ。私の母親は何歳でしょうか？待って。多分、52。14歳です。ちょっとサービス問題にしてるけどね。私が最後に行ったラブホテルはどこでしょうか？何それこれ。どういうことで？名前？名前。ホテル、アイム。正解。